レディーゴー。超速え。俺は天才という言葉が嫌いだ。かつて俺が天才だと思ってたやつは単に人よりたくさん頑張っていただけの凡人だったし、そいつが長い時間かけて流してきた汗を、積み重ねた努力を天才の一言で片付けてしまうのは実はとてつもなく失礼なことではないかと思うからだ。だが天才というファクターは厳然としてそこにある。走ることに関してのみなら俺の妹がリアにかなうわけがない。それは素人の俺でもわかる。あいつにわからないはずがない。キリノは今自分よりもずっと優れた相手に追い詰められている。かつての俺のようにあらゆることで妹に任されて打ちのめされていた頃の俺のように。だが俺みたいに逃げたりせず、ああやって立ち向かっている。まっすぐ相手に向き合い、腐らずあがき続けている。応援せずにいられない。キリノ頑張れ。行け、まだ追いつけるぞ。諦めんな。抜け、抜いちまえ。キリノぶち抜け。悪いな、リア。俺はロリコンじゃねえ、ジェスコンだ。勝て、キリノ。キリノ、リアの勝ち。分かってるっつうの、いちいち口に出して言わないでよ。あんた歯医者への気遣いとかないわけ？ないよーだ。勝ちは勝ちだもん。リベンジ完了。ざまみろー。このガキ。ムカつく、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 ムカつく。たったらー、たったー。リア、あんたのこと大好きだけどさ、今のあんたは世界で一番うざい。リアもキリノ大好きだけど、ぶっちゃけリアはその顔を見るために日本に来た。うわー、よーくわかった。現実の妹なんてろくなもんじゃない。妹は二次元に限る。お前が言うな。